SMBC。 お子さんたちは後ろ側に、母が再婚した、ちょっとなんか入らない、お兄さんもうちょっと、え、再婚よろしくね、お願いします。家族だからって仲良くしなきゃいけないわけじゃないでしょう。家族ってことぐらいしか仲良くする理由なくない？どこ行ってたの？ゼロからでも100でもない新しい家族が始まりました。どんな家族でも家族の人数パーセント家族ポイント始まる。SMBC。 お子さんたちは後ろ側に立ってください。母が再婚した、ちょっとなんか入らない、ちゃん、お兄さんもうちょっと、おじいちゃんこっちこっち、え、再婚よろしくね、お願いします。家族だからって仲良くしなきゃいけないわけじゃないでしょう。家族ってことぐらいしか仲良くする理由なくない？わかんない。見てるな。あ、どこ行ってたの？ごめん、飲み物。早く。真ん中。どうぞ。ゼロからでも100でもない新しい家族が始まりました。どんな家族でも家族の人数パーセント家族ポイント始まる。 SMBC。 母が再婚して新しい家族が始まった。家族の人数分ポイントがつくんだって。みんな何？もちろん家族だから。どんな家族でも家族の人数パーセント家族ポイント始まる。めっちゃポイントついてる。 SMBC。母が再婚して新しい家族が始まった。家族ポイント、家族の人数分ポイントがつくんだって。みんなよ、マジで。あれ、再婚、私、お姉ちゃん、ママ、おじいちゃんでニューフェイス。何？もちろん家族だから。家族なんだよね。どんな家族でも家族の人数パーセント家族ポイント始まる。めっちゃポイントついてる。飯塚聡さんです。よろしくお願いします。お願いします。早速。テスト。よー。スタート。結構行くな。結構距離あるんですね。今のスピードで。今のスピード。はい。はい、スタート。スタート。基本的にそんな笑顔じゃないです。で、一緒にこうゾロゾロ歩いて、はい、で写真家さんの指示があります。気がするの私一番後ろですか？そうです。はい、はい、で僕は割とアドリブ的な感じでやっています。自分たちがどこに立つのか、まあ、トンネル分かってないっていうのが。はい、よーい、スタート。お願いします。こちらこそよろしくお願いします。じゃあお母さんはその紙手の椅子に、はい、お子さんたちは後ろにこう並んでください。はい、後ろに。あ、もう入らない。あ、お兄ちゃん、もうちょっとこっち、もうちょっと真ん中に。はい、仲良くね。はい、お願いします。こちらこそよろしくお願いします。お母さんその紙手の椅子に座ってください。で、お子さんたちは後ろに。じゃあお兄ちゃん、もうちょっと中に、もうちょい中に。もじゃあお姉さん、はい、はい、いいです。本番、よー、スタート。
します。こちらこそよろしくお願いします。じゃあお母さんその神ちゃんの椅子にかけてください。でお子さんたちは後ろの方に。あ、お兄さん、もうちょっと中へ。はい。なかった、なかった。なかなか。すいません。はい、いいですね。仲良くね。はい、カット。カット。いいですか。はい。このカット OK。はい。じゃあこのカット OK になります。じゃあ続いて返します。じゃあ、お兄さん、もうちょっと、中に入れてください。もう、気持ち、はい。はい、仲良く。はい。はい、よーい。スタート。お願いします。よろしくお願いします。じゃあ、お母さん、その、髪の座に座ってください。立ってて。じゃあお兄さんもうちょっと中に、はい、寄ってください。はい、はい、カットカット、カット、本番本番、はい、よーいスタート。おじいちゃんこっちこっち。 Thank you.For a nice family portrait. Yeah. Got to. Got to. Got to. Yo. Stop.
家族だからって仲良くしなきゃいけないわけじゃないでしょ。はじめまして。鈴木京香です、こんな素敵な家族の一員になれると聞きまして本当に嬉しかったです。撮影もですね、朝早くから頑張っております、はい、明日も楽しみです。はじめまして、細田かなたです、僕実際母が三井住友カードを使っていて、うん、ちょっと今回のこと報告したら報告したらすごい頑張ってきてっていう風に言ってもらえたんで、本当に僕もこんな素敵な家族の中の一員になれて幸せなので、最後まで頑張っていければと思っています、うん。鈴木京香さんの、旦那さんっていうことでちょっと現実味がなさすぎてピンときてないんですけど、いやだからちょっと浮いてる存在なんですね。その馴染めてないっていう、そういう意味ではそのままできるというか、ええ、なの全然まだ馴染めてない。やりやすいですよね。これからどんどん仲良くなっていけたらいいなと思います。私は実生活といいますか、末っ子なので、長女の役は初めてなので、なんかすごいなんか楽しいですね、大家族っていいですね、はい、なんか不思議な家族だなと思って、並んでみた時に最初はなんか家族って感じがするのかなって不安だったんですけど、でもなんか撮影していくうちにだんだんなんかそういう家族の空気と、あとちょっと何者なんだろう飯塚さんみたいな空気感があって、はい、楽しくできました。印象といいますか、まだ私もつかめてないところがあって、私の父は外国の方なんですね。だけど私はこんな和顔ですし、長女はとてもハイブリッドな美女とかね、はい、でまたキュートな次女に、はい、またちょっと九州男児のようなしっかりした息子、なんかこうどういう感じなんだろうとか、あとはどういうきっかけで私と飯塚さんは知り合ったのか、そこなんですよ。とにかくいろいろまだわからないから、ね、はい、そこがね全く見えないんですよ。どこで出会ってなぜ結婚するに至ったのか、それをちょっとだから今後どうなっていくのか、そこを遡るのか馴れ初めとかわかるのか、すごく楽しみですね。ディズニーランドで、僕の実話じゃないですか。恥ずかしい。やめてください。ディズニーランドでやめてくださいよ。花火を見ながら、婚約指輪はあれですけど、ネックレスを渡したんで、結婚してくださいって。恥ずかしいじゃないですか。やめてくださいよ。本当ですか。私は姉と、ペットのワンコが、うん、はい、
ます。どういう発表なんだろうか。そうですよね。最初は母にあなたたち父と娘でちゃんと犬の散歩行きなさいって言われて絶対そうするって言ったんですけど、うん、結局お母さんが散歩してましたねっていう感じですかね。私は兄が一人と両親とあと猫が2匹います、うん、で猫も兄弟実の兄弟です、家族のエピソードってちょっと難しいですよね、うん、なんだろう、もう短すぎて今思い浮かばない猫はでも相当可愛いんでしょ。猫は相当可愛いですね。実の家族だもんね。実のその2匹血つながってるんですけど、うん、1匹がキジトラでもう1匹が真っ黒な黒猫で、うん、血がつながってるのに、うん、見かけが全く違うんですよ、うんうん、なんか、なんばけみたいなね。なんばけみたいな猫を飼ってます。僕は今母と妹、2個下の妹がいて3人で暮らしてるんですけど、僕も妹も反抗期がなくて、家族仲はいい方かなと思ってます。どうするの、数年後急に反抗期来た数年後僕のですか、僕の反抗期が来たらそしたらちょっと自立のタイミングですかねそしたらそれはそれで、はい、来ないとは限らないからね。そうですね、まだちょっと、はい、エピソード今日の撮影、まあ、楽しいしすごく順調に進むんですよね、うん、演出のやっぱり永井さんも素敵だしスタッフの方もいい方だし、だからなんかこう失敗談的なことはないですね、はい、印象的な、はい、あまりに順調すぎるぐらいスムーズに進みました、そう、朝から僕全力疾走で飲み物持って70〜80メートル5本ぐらいダッシュしたんですよ、そうなんですよ、クタクタです、いやでも楽しいです、なんか本当に気さくな、ありがとうございます、なんか仲良くして本当に皆さん、すごくいい方たちでこれから仲良くやっていけそうです、はい。